豪華な観光船に乗ったお客さんたちでにぎわうここ北の国、ソ連のクリミア半島の保養地はもうすっかり夏景色です。明るい海辺を彩るビキニスタイルのお嬢さんたちは共産圏も変わりがありません。一方日本も52年ぶりの空梅雨で鎌倉や江ノ島など海岸の行楽地は大変なにぎわいです。早い夏に追いつくのに大わらわの業者たちはボートのペンキ塗りやヨシズバリの準備に追われています。海辺では気の早いカッパ連が7月の海開きを待ちきれず水しぶきを上げ海のシーズンも駆け足でやってきました。